放射線ということはですね、まあ、短期のものもありますし長期間にわたって影響があるということがありますので、まあ、どの視点でやったらいいか、まあ、短期だけじゃないだろうというふうな話ですね、まあ、長期もあるだろうということですので、まあ、そういうふうないろんなところを広い視野でもってやっていくのが一つじゃないかなというふうに一応皆さんから意見がありました。ただあまりに今度広げすぎますとですね、またこれまた膨大ないろんな情報がありますので、まあ、その辺のところを適宜見ていきながら、まあ、身の丈に合ったというか現実に合うようなものを実際ここで検討していくのが一つじゃなかろうかというふうな一つの意見というふうな全体意見が少しずつ出てくるまず段階であったというふうに思います。ここはまだ今最初お話ししたようにですね、そう簡単にこうこうこうというふうな段取りを今申し上げる段階ではないと、いやそれほど膨大な要するにいろんなものが関係するのがこれがやはりこのなんていうんですかね、この今回の問題の深さというか広さというかそういうふうに思っております。これはやっぱり遺伝子の問題だったりいろんなも深いことが要するに長期に影響を及ぼすと、で子どもに今度はお母さんから子どもというふうなことがありますのでですね。だからそう簡単に1年経ったから結果はどうですかというふうに言われてもですね、まあ、あるものでは出てきますけれども全体の結論ということまでにはもうちょっと時間をかけていきたいというふうに思っています。いやそれはそこまでに一応結論というものを持っていきたいという、それはいつの仕事でも必ずそれは次元が定まってないということはありませんのでね、ただ知事の考えとしては例えば1年で終わるものじゃないだろうというふうに私も理解しておりますので、まあ3年ぐらいかけてじっくりとというふうな言い方をしてますけれども、実りあるものにしたいという願いがそこに含まれているというふうに考えていただければというふうに思います。いやそれは必ず視野に入れるべきだというふうなことです。だそれはいつでもそのなんていうかな、今回のものはそういうふうなこともありますよということはメッセージとしては伝えておかないと誤った印象を得るだろうと、1ヶ月でもこれで終わりですよというそんなものではないということはメッセージとしては伝えなくちゃいけないというふうに思っています。急性期障害かあるいは万発性の障害かということで2者択一的なお話があったかと思いましたので、それに対してはそうではなくて両方とも視野に入れているということをまず申し上げたつもりです。でその上で急性期の話というのは当然一般県民のレベルであれば今記者さんのおっしゃったような通りの、ご理解でおおむね合ってるんだと思いますけれども、例えば、事故ということがあった場合にはやはりその事故処理作業を行った方々の健康影響というものもこれは重要になってまいります。これは結局労働者の安全ということになりますので県のレベルで直接何かという話ではないんだろうと思いますけれども、ただそういった部分も視野には入れとかなくちゃいけない、先ほどの鈴木先生の話の全く同じなんですけれども、視野に入れながらどこまでそういったデータや文献によるですね、こう試験知見を我々が得ることができるかと、そういったことも含めて作業としては進めてまいりたいと、こういう意味で申し上げたつもりでございます知事もこれまでの定例記者会見等で申してました通り、さまざまなご意見、さまざまなお立場の方の、意見をですね、この会議の中できちんと、出していただき、それらを含めて最終的には、知事が、どう判断するかという部分の最後の部分は、県知事が自らやると、このように申しておりました。その考え方に従って会議の運用をしていくということでございます。福島のこれまで公表されているものだけでも相当膨大にございます。でまず今日は本当にそのイントロダクションの意味で、8ページの資料だけをお出ししたということでございまして、公表されている資料をまずきちんと読み解くということは大事なんではないかと、でその中 で、そうですね、公表されている以外の資料がもし必要になったらというお話だと思いますが、その時には福島県さんの方ときちんとお話をした上で何か提供いただけるものかどうかといったところから順を追って手順を踏んで話を進めていくことになろうかと思います。今回の健康の検証委員会の中でそこまでを例えば前提として何かこう結論をめいたものを出していくのかと問われると、今のところそこまではどうなのかなと、私どもはそこまでまだ言い切れるだけの
知見もないのかもしれないなと。本来であればこういう類のものに限らずなんですけれども、いついつまでにこういうことをこのような手順でやっていきたいということをちゃんとお示しするべきところなんだと思います。ただこの問題は非常に問題の質量ともに複雑でかつ大きなものでございますので、なかなかこう事務局のレベルでいつまでに何をということをきちんとお示しすることはできなかったと。これはもう全く偽らざるところでございまして、そういった中から考えますと、まずは今出されている福島の結果というのが非常にこう身近なものとして、あるいは非常にこうリアリティの高いものとして隣の県でございますから、あるわけですから、まずそれをきちんと新潟県の目で見て調べていくと。そこから先の話というのはどこまでをここに入れていくかというのがなかなかまだ言い切れる状況にはないのかなと思いましたので、ちょっと非常にぼやっとした言い方でしたけれども、あのような言い方をさせていただきました。